皆さんこんにちは。こんにちは。今日も楽しく日本語を勉強しましょう。はい、前の勉強は今何時ですか、それから何時から何時までですかというのを勉強しました。では復習しましょう。今何時ですか7時です。今何時ですか7時5分です。今何時ですか7時10分です。はい、10分です。10分です。そうですね。ではこの日本語の勉強は何時から何時までですか5時から5時半までです。そうですね。5時から5時半までです。さあ皆さん勉強を始めましょう。今日の勉強。さあこれは何ですか？カレンダー。カレンダーですね。これは日本のカレンダーです。日本のカレンダー。今日は何曜日ですか？火曜日です。そうですね。今日の勉強。今日は火曜日。はい、そうです。今日は火曜日です。さあ、ここを勉強しましょう。練習しましょう。さあ、では私が言います。私が言います。皆さんは聞いてください。新しい言葉です。カレンダー、今日、曜日、月曜日、火曜日、水曜日、木曜日、金曜日、土曜日、日曜日。日曜日と土曜日は学校は行きません。はい、休みですね。休みです。さあでは次は皆さんも言ってください。カレンダー、カレンダー。今今日、曜日、日、曜日、月曜日、月曜日、火曜日、火曜日、水曜日、水曜日、木曜日、木曜日、金曜日、金曜日、土曜日、土曜日、日曜日、日曜日、休み。休み。はい、では次は先生は言いません。皆さんが言ってください。はい、カレンダー。今日、曜日、月曜日、火曜日、水曜日、木曜日、金曜日、土曜日、日曜日、はい、休み。そうですね、休み。さあでは次は順番がバラバラです。テレビを見て答えてください。はい、曜日、火曜日、はい、土曜日、はい、いいです。木曜日、月曜日、はい、水曜日、いいです。日曜日、金曜日、今日、今カレンダー、休み。休み。はい、いいです。では次は一人ずつ、サツラルさんからチムカさんというふうに言ってください。サツラルさん。曜日、曜日。チムカさん。火曜日、はい。
月曜日。月曜日？土曜日。土曜日。おやんがさん。木曜日。はい。吉曜日。はい。さつらるさん。水曜日。ちむかさん。日曜日。はい。次は金曜日。金曜日。金曜日。はい。今日。フンゴルズルさん。カレンダー。カレンダー、そうですね。さつらるさん。休み。休み。はい、いいです。皆さんよく言えました。テレビの前の皆さんも練習しましょう。画面を見て言ってください。カレンダー、カレンダー。今日、今日。曜日、曜日。月曜日、月曜日。火曜日、火曜日。水曜日、水曜日。木曜日、木曜日。金曜日、金曜日。土曜日、土曜日。日曜日、日曜日。休み、休み。練習しましょう。はい、では次は今日は曜日ですという文の形で練習しましょう。では私が言います。皆さんは聞いてください。今日は月曜日です。今日は火曜日です。今日は水曜日です。今日は木曜日です。今日は金曜日です。今日は土曜日です。今日は日曜日です。さあでは次は皆さんも言ってください。今日は月曜日です。今日は月曜日です。今日は火曜日です。今日は火曜日です。今日は水曜日です。今日は水曜日です。今日は木曜日です。今日は木曜日です。今日は金曜日です。今日は金曜日です。今日は土曜日です。今日は土曜日です。今日は日曜日です。今日は日曜日です。さあでは次は皆さんが言ってください。はい。今日は月曜日です。はい。今日は火曜日です。はい。今日は水曜日です。今日は木曜日です。はい。今日は金曜日です。はい。今日は土曜日です。はい、土曜日です。今日は日曜日です。日曜日です。さあ次はバラバラですよ。さつらるさんから言ってください。今日は金曜日です。いいです。今日は火曜日です。はい。今日は月曜日です。はい、いいです。今日は日曜日です。はい。今日は土曜日です。はい。お、土曜日？木曜日です。今日は土曜日です。はい、土曜日ですね。今日は水曜日です。はい、いいです。テレビの前の皆さんも練習しましょう。画面を見て言ってください。今日は火曜日です。今日は火曜日です。今日は木曜日です。今日は木曜日です。今日は金曜日です。今日は金曜日です。練
ましょう。はい、ではここが分かりません。分かりません。何と言いますか？何と質問しますか？今日は何曜日ですか？うん、そうですね。今日は何曜日ですかというふうに、今日は何曜日ですかというふうに質問します。では皆さんも言ってください。今日は何曜日ですか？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 では答えは何と答えますか？答えは火曜日です。火曜日です。今日は言わなくてもいいです。火曜日です、月曜日ですでいいです、はい、さあでは練習をしましょう。こちらの3人のグループが質問します。今日は何曜日ですか？そして2人はテレビを見て答えてください。さあでは3回質問してくださいね。はい、どうぞ。今日今日は何曜日ですか？はい、水曜日です。はい、もう一回。今今日は何曜日ですか？月曜日です。うん、いいです。もう一回。今日は何曜日ですか？土曜日です。はい、いいですね。では反対です。2人が質問をしてください。はい、今日は何曜日ですか？はい、木曜日です。うん、今日は何曜日ですか？火曜日です。はい、今日は何曜日ですか？日曜日です。うん、いいですね。はい、では次は2人で質問します。答えますをしてください。ではツァツラルさんと細田屋さん、ツァツラルさんが質問します。今日は何曜日ですか？今日は日曜日です。うん、では次は、ちむかさんとおやんがさん。今日は何曜日ですか？水曜日です。うん、さあでは細田屋さん質問しましょう。ホンゴルズルさんに質問します。今日は何曜日ですか？火曜日です。うん、火曜日です。はい、では、今勉強した曜日の歌を歌いましょう。まず最初にモンゴル語で言います。次は日本語です。さあでは一緒に歌いましょう。1、2、3、はい。Tawa miang martawag puro Basembyang nyam kari Ketsuyobi kayobi Suiyobi mokuyobi Kinyobi doyobi Nichiyobi 1週間。1週間は何ですか？うん、そうですね。月曜日から日曜日までで1週間ですね。今度はテレビの前の皆さんが質問してください。月曜日です。水曜日です。日曜日です。今度は私が質問します。皆さんが答えてください。今日は何曜日ですか？火曜日です。火曜日です。今日は何曜日ですか？木曜日です。木曜日です。今日は何曜日ですか？金曜日です。金曜日です。今日のまとめ。